この宇宙人疲れてるのかなと思った理由、お題提供は赤嶺総理。この宇宙人疲れてるのかなと思った理由、こちらのお題でまいります。5分間スタートです。真ん中のチームは刑務所でずっとおる。左、君てれさん。はれはれは。あ、疲れてる。絶対疲れてる。もう自己紹介できてない。そのタイミングで出なくてもいいのに。あそこからもう疲れてんねや。いいは、アルバクさん。UFO が木にぶつかってるのに避けようとしないでずっとこうなってグリグリっとない。もう操縦席で。六角電波さん。部屋に戻ってきて、う、牛がいる。あ、俺が引き上げたのか。引き上げた。吸い上げる。吸い上げること引き上げる。真ん中ポコさん。はい。パワースポットの上から動かない。充填してる。力もらおうと。力をね。さあ右行きます。直康さんから。地球にやってきて、で、あ、ごめん、ちょっと座ったら行くかなって。くたくたすぎて。本当に疲れてる。塩園さん。なんか宇宙船内でやけに悲しい歌ばっか歌ってる宇宙人だなと思ったら、これ沢だった。これ沢だ。さあ、はるばくさん。マイクロチップを1人の肩に10枚入れてしまった。あんなめっちゃ把握されてる。見てわかるぐらい、ね、取ってみたいになってる。阿久津さん。捕まった小型の宇宙人が横にいる2人の人間に、あーもっと強く伸ばしちゃってって言ってる。この辺の筋伸ばし気持ちよさそう。六角電波さん。変身してる最中もずっとカラータイマー鳴ってる。君てるさん。ミステリーサークルがレテンで省略されてる。シンプル漢文みたいな。萩野さん。手を繋いでくれない。上げるのも疲れるのもこれめっちゃ面白い。左六角電話さんいきます。両側をギリギリまで使い込んだ鉛筆の形の UFO に乗ってる。短い限界だぞあれもう。右のテーブルにてハルバクさん。 UFO の中の機械が壊れちゃったんですけど、その煙をずっと浴びてる。ポコさん。はい。大きいカニにフィレ伏している。弱い。ガニに見えてる。弱いな。疲れすぎてこれ。さあ3分経過してます。キミテルさん。テモミンばかり吸い込んでる。自社でなんとか一個でいいだろう。もう何人も欲しいんや。一回でいいんだから。そう自身。右直康さん。もう揺れるのとかも答えるんで、地球までこう緩やかなスロープで来た。ないだろそんな。どうやってスロあったんや。どうやってそんな。真ん中阿久津さん。エッチな大根を見つけて地球から逃げた。これはまずいと。左六角電波さん。大激論、宇宙人は休むべきかってテレビで。右春幕さん。両手持たれて連行されながら引きずれって叫んでる。歩きたくないんだでも。さあ4分経過してますので、今かけてない人は置いてください。はい。じゃあ右からいきます。千代ジャンクさん。もうゴールしてもいいよねって言ってるの、こいつジジイだな。ポコさんいきます。はい。5メートルぐらいしか上げてくれない。真ん中ぐらいで止まっちゃって。萩野さん。はい。指橋もう指橋チョキで全部自分で指でも掴んでしすら持てない。さあ左行って君てるさん。3分の1の地球を作って制服と着た。ちっちゃいの作って作ったやん。作ったの。これでもう OK です。ボーリシャスさん。色が少しくすんでいて、いつもよりは少し明るさが少ない感じで、まあ、いつもそうだったと言われればそうだったかもしれないけども、まあ、でもやっぱり私には少しくすんでるように感じられて、まあ、実際のところ色がくすんでいることと疲れがどこまで関係あるのか詳しいことはわからないんですけど、でも疲れてないとこの色にはならないような気もしていて、まあ、そう考えるとやっぱり疲れているのかなと思います。ダメだな。疲れてるわこれ。もう疲れてるわ。早ねえ。もう4分全部これ書いてた。早ねえ。